今回はタロットカードの14枚目、死神のカードの意味をもとに、お話ポンが独断と偏見で現代調にアレンジしました。どうぞ最後までお楽しみください。それではシリーズタロットカード物語アルケミアより第14話スタートです。カードナンバー13、死神。相原幸。両親が永遠の幸せを願ってつけてくれた私の名前だ。名は体を表すというけど、私の場合は真逆。全く幸せとは程遠い。私の両親は私が小学生の頃に離婚した。離婚の原因はわからない。何度聞いても教えてはくれなかった。離婚の理由を最後に聞いたのは私が高校になった頃だったけど、その時も教えてはくれなかった。そこまでして隠したいのならば、もう二度と聞くまいと思った。ただ、なんとなくわかるのは、離婚の原因が母にあるのではないかということ。母親の不倫とか浮気とか、そんな艶っぽい話ではない。原因は母親の必要以上の嫉妬。というのも、離婚してからの母は私を溺愛し、友達のところに遊びに行く時すら、何時に帰るのか、どこに行くのかとしつこく聞いてきた。もちろん小学生の子供なのだから、それが当たり前だと思っていたし、どこの家庭でも似たようなものだった。離婚前もそんな感じだったから、母のそんな態度も別に不思議とは思っていなかった。それが行き過ぎだと思い出したのは中学に上がってから。離婚したことによって母は正社員として働いてくれたけど、その頃から私に携帯を持たせるようになった。名目は連絡用。連絡用とは言っても、中学生が持てば母親とだけの連絡ではなく、友達との連絡ツールになるのは必須。私もご多分に漏れず、友達との連絡用になった。友達との会話が楽しくて、食事の時も食後も布団に入ってからも携帯ばかり見ていた。ところがそれが気に入らなかったらしく、一つ目の携帯は手に入れてから1ヶ月で母の手によって破壊された。私の目の前で割られたのだ。泣いても許してはもらえなかった。理由は母が話しかけても上の空だし、母の話を聞かなくなったからというものだった。この一件で母の激しさを知ることとなった私は、2台目の携帯を手にしたとき、母の目の前では携帯を触らないと固く誓った。私と母はアパートで暮らしている。これも離婚してからの変化だ。両親が婚姻関係にあった時は一軒家に住んでいたけど、離婚と同時に家は売却され、現金で財産分与したらしい。父親はそれに対して異論はなかったようだけど、ただ住むところがなくなると私がかわいそうだから、家はそのままでその分を貯金で相殺しようと提案したらしい。それを良しとしなかったのが母の方で、母は現金が少ないのが嫌だと強気で出たのだとか。おかげで狭いアパート暮らしとなったわけだ。母としては現金なら好きなものを買うことができるけど、持っているだけで税金がかかる家なんかは必要ないと考えたらしい。そのおかげで
私は自分の部屋を失い、いつも母と一緒。お風呂に入るのも一緒なら、寝るのも同じ部屋。だから携帯で遊ぶなんてできないし、友達と連絡することもできなかった。中学を卒業後、私は高校へと進学した。女手一つで高校に行かせてくれるのはありがたかったが、バイトをすることが条件だった。私としては別にバイトすることに異論はなかったし、バイトをしていれば休みの日もシフトを入れることによって母との時間を少なくすることができると喜んでいた。それが母の決めたバイト先であったとしてもだ。私はそこで初めて好きだと思える人に出会った。相手は私より1歳年上の高校生だった。スポーツマンというわけでもなければ、顔がいいというわけでもない。ただ私の話を聞いてうなずいてくれるのがとても嬉しかった。付き合いだしてバイト代が入ると、私たちはデートするようになった。行きたいところはたくさんあった。遊園地に動物園、映画に海。ところが最後の海というのが行けなかった。遊園地や動物園、映画館などは日に焼けることもないし、多少日焼けしていたとしても、今日は外で仕事だったからと言えばごまかせた。バイトだと言いながら海に行き、帰ってきた時にはすっかり日焼けしていて、嘘がばれないはずはなかった。ところが楽しすぎて、あれもしたいこれもしたいと思っていた私にとって、そんなことでバレるなんて考えはなかったのだ。しかし見事にバレて、しこたま怒られた。怒られるだけならよかった。なんと母はバイト先に乗り込み、当時の彼氏にその怒りをぶつけたのだ。高校生の彼は驚きと恐怖で顔が引きつって、母の剣幕をやり過ごすために別れますという言葉を口にしていた。私としては言葉だけのことで、この先はもっとうまく母を騙せば済むと思っていたが、彼は冗談だろう。バイト先にまで乗り込んでくるとか、お前の母親頭がおかしいんじゃないのか。俺は嫌だよ。あんなのは二度とごめんだよ。と言って、その言葉の通り、私は二度と彼とデートすることはできなかった。その後も付き合いたいと思う相手はいたし、付き合ったこともある。けれど、いつでも母にバレて大変なことになった。これは高校生だからいけないのだろうと思って、なんとか自分をなだめるばかりだったけど、それが学生だからではなかったことに気がついたのは社会に出てからだった。高校卒業してすぐ、またしても母が見つけてきた会社に就職した。就職にあたっては何度も話し合い、私なりにやりたい仕事があることも説明したが、母は許してはくれなかった。家から近く、母の目の届くところじゃないとダメだと言われ、決めつけられるように私の仕事が決められた。面接で落ちれば問題はなかったのだが、残念なことに相手の社長さんが母の知り合いとかで見事に合格してしまったのだ。ところがここで新たな出会いが待っていた。私にとってはこれで母から逃げられると思えるほどの相手だった。まだ10代の私はすぐに結婚を意識した。相手は私よりも10歳上。そろそろ結婚を考え始めていた年頃だったこともあり、お互いに惹かれるのに時間はかからなかった。母は社会人になったのだからと多少のことは多めに見るようにはなっていたこともあり、これで母の束縛から逃げられるという喜びで有頂天になっていた。就職して1年、
彼が結婚したいと言ってくれた時は天にも昇る気持ちだった。けれど有頂天だった私を奈落の底に突き落とす出来事が起きたのだ。彼が結婚するんだから幸のお母さんに挨拶に行かないとねと言ってくれた。それは私もドラマなどで見てそんなものかという認識があったため母に会わせることを快諾した。母だって結婚するといえば喜んでくれるはずだと思っていた。最近では帰りが遅くても高校生の頃のように鬼の顔で怒ったりもしなくなっていた。この時はやっぱり年齢的な問題だったのだと思っていたのだが、挨拶当日、彼はスーツに身を包み母の好きなシュークリームを手土産にやってきた。私は彼の隣に座り母を前にした。すると彼はさすがに10歳も年上という貫禄で丁寧に挨拶すると、幸さんとの結婚を許していただきたいのですと切り出した。母は私をちらっと見ると、そう、それはよかったわ。結婚にあたってなんだけどね、条件があるのと言い出したのだ。結婚に条件があるなんて聞いていなかった私は彼と目を合わせた。彼の目は条件なんて聞いてないけどと言っている。私だって初耳なんだから、そりゃあ彼が聞いているはずはない。まずこの家で同居すること。寝る部屋は幸と私が一緒で、あなたは隣の部屋で寝ること。幸と一緒にお風呂に入るのは私だから、あなたは一人で入ってちょうだいね。お休みの日にはしっかり掃除をして、ご近所の方との付き合いもあなたがすること。新婚旅行だけど私もついていくので、私の休みが取れる時にしてちょうだい。それと幸と私はとても仲のいい親子だから、幸との会話にあなたは入ってこないようにしてちょうだいね。私から幸を奪うようなことはしないこと。次から次へと流れるように出てくる条件に、さすがの彼も度肝を抜かれていた。私だって母と離れて自由になれると思っていたから嬉しかったのに、まさか結婚後も母と一緒にいなければならないなんて思ってもいなかった。しかしこの条件に対して彼が異論を唱えた。お母さん、結婚後は幸さんと僕は別の家を借りて夫婦だけで暮らそうと思っています。そう言った瞬間、母の顔が般若のように変わった。目はつり上がり、彼を敵と認識したらしい。そして私をきっと睨むと、幸はどう考えてるのとキンキン声を張り上げた。私も結婚したら、すべてを言い終わるよりも早く母が泣き出した。ここまで大変な思いをして育ててきて、お母さんを捨てるの？あんたはそんなに冷たい子じゃないはずでしょ。きっとこの男に騙されてるんだよ。親を捨てるようなこと絶対に言うはずがないんだもの。泣きながら彼をなじり、私に懇願し続け、それでもうんと言わない私に、白状者、お父さんと同じことをするつもりなの？と言い出した。結局収拾がつかなくなり、日を改めてと言い残して彼は帰っていった。彼が帰ると母はひたすら私に、お母さんを一人にしないわよねと言い続けた。その目は血走り、このまま私が出ていくと言ったら発狂するのではないかと思うほどの勢いだ。私は仕方なく、うんと小さく返事をした。翌日仕事だというのに、母は私の職場に勝手に電話をして私が休むからと伝えた。彼に会わせたくないからなのか、
それとも他に意図があるのかと母の様子を観察していたら、早速外出着に着替えて買い物に行こうと言い出した。私は母の言いなりに服を着替えて母のご機嫌を取るために一緒に出かけた。行く先はショッピングモールだ。今までにも嫌なことがあったり気晴らしがしたくなると、母は私を連れてショッピングモールに来ていた。そして私とお揃いの洋服を買ったりお揃いの小物を買ったりして心を落ち着かせているようだった。さすがに今回はお揃いの洋服なんて買わないだろうと思っていたら、母は10代の子が着るような洋服を選び、私にも同じものを買ってくれた。そしてすぐにトイレで着替え、ご機嫌で歩き出した。中学生ぐらいまでは母とお揃いの服を着ることに抵抗はなかったものの、高校生くらいからは友達に会うことが怖かった。そして今、生活やつれし、老け込んでいる母と同じ服を着て歩くことに抵抗がないはずはない。しかし、ここで嫌だと言ったら、母は人が見ていようと何であろうと泣き叫んで私に抗議するだろう。私がこれを我慢すれば、もしかしたら彼との結婚後の生活が楽しいものになるのではないかと淡い期待を持ちながら耐えたのだった。だがそんな甘い話になるはずもなく、その翌日母はさらなる暴挙に出た。というのは、私の職場に出向いて彼に昨日の写真を見せたのだ。二人でお揃いの服を着て並んでいる写真だ。母はこれほど仲の良い親子なんだからお前の入る余地はないと無言な圧力をかけているわけだ。それを見せられた彼は表情を硬くし、私を見て悲しそうな顔をした。それから数日後、彼から「あのお母さんと義理でも親子になることは無理だと思う。今回の話はなかったことにしてくれ」と言われた。私は母から逃げることができなかった。その後も私は何とか逃げたくて何度も恋愛を重ねた。出入り業者の男であったり、友達の紹介であったり、お見合いサイトであったり、とにかく結婚できるなら誰でもよかったし、母から逃げられるなら、母の手から連れ出してくれるなら、どんな相手でもいいとさえ思い始めていた。しかし、たとえどんな条件の相手を捕まえても、母の出す条件と母の気候によって壊れていった。こうして私は年齢を重ね、30歳後半へと突入していった。このままでは私は一生独身。母の手から逃げることもできないまま苦しみ続ける人生となる。そう思った私は友達に相談することにした。同じ会社の同期入社で、入社当時から仲良くしてくれている。とても気が合う彼女には母のことを何度も話してきた。今さら詳しく話す必要もないが、さすがに母から逃げたいという話はしたことがなかった。そんな彼女は20代の時に結婚し、今では子供も大学生となり、休日は暇だとぼやいていた。これだけ長く夫婦をしているとお互い空気だからというのが彼女の口癖だ。そんなことを言ってみたい私にとって、のろけのように聞こえるのは私の心がねじ曲がっているからだろうか。休日はご主人がゴルフに行くからということで、私は母に夕方には帰るからと伝えて家を出た。彼女の言葉の通り、お邪魔すると家の中には彼女が一人で待っていた。私の住んでいるアパートとは違い、瀟洒なマンション住まいだ。室内も整頓されていて、落ち着いた暮らしぶりがよくわかる。聞けば結婚当初に購入したということで、親と暮らしたことはないということだった。彼女は
おしゃれなティーカップを私の前に置くと、遊びに来てくれるって言うから作ったのよ、と手作りのクッキーを出してくれた。そうか、とうとうお母さんと決別する決心をしたんだね。よく頑張ったね。私ならとっくに決別してたわよ。クッキーを口に入れながら彼女がそう言った。できることなら私だってそうしたかった。だが少しでも冷たくすれば、まるで私が悪いかのように泣きながらなじってくるのだ。怒鳴られるならまだ反論もできるが、メソメソと泣かれたのでは太刀打ちができない。で、相談って？私は疲れた口を開いた。どうしたら母と別れることができるかと思って。会社は家の近くだし、たとえ引っ越して家から離れても、母なら会社に乗り込んでくるに決まってるわ。いっそ転勤になれば遠く離れることもできるけど、なかなか転勤なんて話はないし、幸運にも転勤の話があったとして、果たして母を一人にできるものなのか。私がいなくなったらあの人は気が狂ってしまうんじゃないかって、それが心配で。私はここのところずっと考えていたことを話してみた。母と別れたいが、母を一人にしたらどうなるのか。その不安によってどうしても踏ん切りがつかないことまで。すると彼女が一つの箱を取り出した。タロット占いって知ってる？急に何を言い出すのかと怪げな顔を向ける私に、彼女は笑いながら続けた。何言ってるんだって顔だね。こういうさ、やりたいけど不安があるとかって時は、人間に相談するよりも占ってみるとすっきりするってことがあるんだよ。人間の答えだとその人の経験とか主観とかが入るじゃない？でも占いなら主観なんて入りようがないからね。ストレートに回答を出してくれるよ。とは言っても所詮占いだから、最終決断は自分なんだけどね。どうやら彼女自身、どうしたらいいのかわからない時には占い師のところに行くらしい。それを重ねているうちに、自分でも占いができるようになりたいと思うようになり、タロットカードを勉強したのだという。私はちゃんと勉強したからね。本当ならお金を取ってもいいレベルだけど、幸は友達だから今日の手土産で勘弁してあげるよ。そう笑いながらカードを切っていった。何度も何度も切られるカード。その手をじっと見ていると、自分の思いがカードの中に吸い込まれるような錯覚に陥った。では占ってみよう。そう言うと彼女はカードを並べ、一枚一枚表に返していった。どれもきれいなカードで、その絵の美しさに心が奪われる。お母さんとは別れた方がお互いのためだね。このままだと泥沼だよ。一生抜けることができなくなる。意を決して行動に移せばいいことが待ってる。そう言うと彼女はカードをまとめ、またしてもシャッフルしだした。今から幸にとって必要なカードを出してあげるね。シャッフルしていると、その手から転げ落ちたカードが1枚。はい、出ました。これです。これってなんか嫌な絵なんだけど。私が不安そうな顔を向けると、彼女はあっけらかんと、死神だからねと言った。死神って、死神と言われて喜ぶ人なんていないだろう。そんな嫌な顔しないでよ。ちゃんと意味があるんだからさ。このカードの意味はね、過去にこだわって踏み切れないことがあっても決断を遅らせてはならないって教えてくれてるのよ。勇気を出して手放せば予想もしていなかった幸運がやってくるって。死神だからって侮れないカードだよ。私は馬に乗った死神のカードをじっと見つめ、彼女の言った言葉を繰り返していた。それから2ヶ月後、
私は転勤の辞令を手にしていた。彼女に占ってもらって気持ちが固まった私は、翌日には転勤願いを会社に提出していたのだ。女性の転勤というのは異例のことらしいが、上司も今までの母の気候を見ていただけに、今回は特例ということで上に進言してくれたらしい。そのためにスムーズに転勤先が決まったということだった。場所ははるか遠く、そう簡単に母が来れる場所でもなければ、私が帰れる場所でもない。転勤のことを母に話したら、仕事ならば仕方がないと寂しそうにはしていたものの、それ以上のことは言われなかった。最悪会社に乗り込んでくるかとも心配したが、そうなった時は上司が矢面に立って社名だからと突っぱねることになっていた。こうして私は晴れて母から離れて暮らせることとなった。遠く離れた地で初めての一人暮らしで、不安がないはずはないし、母のことも心配ではあったけど、今度こそ母との連絡用に買った携帯が本当の意味で役に立つ時だと思い、新たな地で私は新生活をスタートさせた。あれから3年、40歳という節目に差し掛かり、私は今新たな恋をしている。相手は私と同い年で、事情があって今まで結婚してこれなかったらしい。お互いにそれなりの事情を抱え、年齢的にもこれが最後のチャンスだと笑い合っている。そんな彼と近々結婚する予定だ。結婚のことを母に報告しなければならない。が、一抹の不安があった。もしもまた以前と同じことを言われたら、もちろん彼には母のことを話してあるが、不安が拭いきれずにいた。ひとまず電話で打診してみようということになり、ある日母に電話してみた。すると以前に増して元気な母の声が聞こえてきた。あら幸、どうしたの？お母さん元気そうね。そう？あんたは元気にやってるの？うん。私結婚しようと思うの。あら、奇遇というか、さすが親子ね。何が奇遇で何がさすがなのだろうか。実はお母さんも結婚することにしたのよ。あんたがいなくなってからお母さんのことを好きだって人が現れてね、ずっとお付き合いをしてきたんだけど、結婚しようって言ってくれて、あんたに連絡しなくちゃって思ってたの。だからあんたが結婚するならちょうどいいわよね。お互いに幸せになりましょうね。母の突然の報告にこっちの報告が薄れていった。ということは、私が結婚してもお母さんと一緒に暮らさなくてもいいってこと？いやーね、お母さんだって新婚生活を邪魔されたくなんかないわよ。あんたはあんたで好きにしなさい。それにお母さんも彼も仕事があるから、こっちを離れることなんてできないから。私は隣で耳をそば立てている彼に視線を向けた。彼はほっとしたような顔を向けてきたが、小さくうんとうなずいてくれた。あれほど私が結婚したらといろいろな条件を並べていた人とは思えないが、いい方に転がったのだからよかったと思うほかはないだろう。これで母も子離れして新しい人生で幸せになってくれるのならば万々歳だ。電話を切ってふと思い出したことがある。それは同僚が占ってくれた死神のカードだ。勇気を持って手放せば、思ってもいなかった幸運が間もなくやってくる。確かにその通りだったなと私はなんだか嬉しくなり、笑いがこみ上げてきた。そんな私を見て彼がどうしたのと聞いてきた。
私はあの日同僚が占ってくれたことを話し、死神のカードのことを話して聞かせた。彼はお茶をすすりながら「へえ」と驚いている。窓からは暖かな午後の日差しがもうすぐ夏になることを告げていた。いかがでしたでしょうか。このカードは死に値するものを潔く手放すことによって本当に価値のあるものを手にするのだと告げています。また逃げずに受け止めたなら停滞した流れを変えることが可能だとも言っています。面白かったと思ったらチャンネル登録とグッドボタンをお願いします。それでは次のお話でまたお会いしましょう。